からここでねカラバイオがそうですねあまり気負わずに、はい、行ってほしいなと思いますけどね。さあオリックス同点のチャンス、糸井が帰れば逆転です。三塁に足立、一塁に糸井、ワンアウトランナー一三塁で迎えるバッター4番のカラバイオです。打球の行方には十分お気をつけください。オリックスには2010年と2011年在籍をしましたカラバイオです。北田さんの現役時代と被りますよね、はい、やってますね。そうですよね、はい、本当にいい選手でしたけどね。どんなタイプの選手なんですか。いやでも本当にね、変化球に対してやっぱりしっかり見極めできますし、はい、まあ、当然シンク言えば力も当然あるんですけど、はい、でも本当その変化球外人特有のね、そのボール球に手を出すことがねあんまりないバッターなんで、はい、やっぱ日本の野球にすごい合ってるなと思いますね、で当然もう独立リーグから入ってきただけあって、はい、練習も熱心ですし、はい、ナイスガイですよ、そのカラバイオがオリックスに復帰をしました。2010年の7月19日ここ大阪で一軍デビューをしました。一軍登録即ピンチヒッターで起用されて、その後守備についてそのゲームで1号ホームランを打ったという記録が残っています、ね、ただね最後はちょっと怪我でね、そうでしたね、骨折しちゃったんでね、はいはい、翌年ですね。そうですね、ちょっともったいないなっていうのがあったんですけどね。そうですね、翌年2011年左手首を怪我して、はい、うまい、これはどうか、センターの前、お昼、足立がホームに帰ってくる、同点2対2、3回の裏、オリックスがカラバイオ、センター前タイムリーヒット、1点返して追いつきました、2対2、タイスコアです。いや、打線がつながりました。いいですね、これも難しい球だと思うんですけどね、そうですね、はい、触れていますカラバイオ、センター前タイムリーヒット、足立ゆっくりホームに帰ってきました。角度を変えてこのバッティングご覧いただきます。